山市熊本駅前経由桜町バスターミナル行きです。これより熊本駅前までおよそ30分、終点桜町バスターミナルまでおよそ40分を予定しておりますが、途中交通事情などにより到着が予定より遅れることもございますので、熊本町大橋口でございます。操作者マシン